ボートアルバイターしとくん。ボートアルバイターしとくん。この動画はデータや理論を使って本当にボートで食っていけるのかを検証する動画である。はい、どうもおはようございます、しとです。はい、今日もですね、ボートアルバイターしとくんをねやっていきたいと思っているんですけれども、現在時刻はまだ10時ちょっと前ぐらいに今オープニング撮ってる感じなんですが、まあ、これからねちょっと僕普通に出社するんですけれども、出勤するんですけど、その前に、まあ、ちょっと 1,2 時間ボートやって稼ごうやというふうに思っております。でね、ちょっともう早速やっていくんですけど、今回テーマどうしようかなってちょっと考えていまして、最近のライブ配信でですね、僕も、まあ、江戸くんもですけれどもね、なかなかこう買い目の予想フォーカスっていうのをしっかりと解説するっていうような動画ね、だいぶ少なくなりました、初期の頃から比べるとね。でね、まあその原因としてはおそらくですけども、僕らもかなり慣れてきてしまったというのと、まあ視聴者の皆さんもこれ出したらわかるよねっていうようなね、まあ、ちょっとした甘えみたいなところがあったんじゃないかななんて思っておりますので、今日はねしっかりと予想をフォーカス立ててやっていこうかなと思います。名付けて、初心に帰るアルバイター、今日もやっていきたいと思います。いらっしゃいませ。はい、ということでですね、まず1本目からやっていきたいなというところなんですけども、唐津の6レースからいきましょうか。出走メンバーはこんな感じです。ちょっと今展示が終わったので、リプレイ見ながら予想していきたいなと思うんですが、1号艇が、メンドリス選手となっております。2号艇大隈選手で、ちょっと今ねスリット見てるんですけど、2号艇かな、大隈選手のスリットがねかなり良さそうに見えるんですよね。ただスタートのね遅い選手なのでって感じなんですけど、1と比べた時にかなりこうスリットの手前でもう先行しているような感じがあるので、ちょっと直まくりまでいけるのかわからないですよ。スタートかなり遅い選手ですから、大隈選手もね。で、めんどりさんもね遅いからあれなんですけど、まくりとまでは言わないですが壁にはなるんじゃないかな。で、次、角受け、3と4の関係をちょっと今見ているんですが、ここはちょっと変わらないかな、3と4は。なんか3が凹みそうだなって一回思ったんですけど、スリットちょっと凹み気味だったんですが、スリット超えてから伸び返しがあったので、まあ、4も F だったしね、そのスタテンではね、4号艇川野選手。なので、まあ、ここも揃うと見ましょう。さあ、そしてスリットは今お伝えした通りです。ちょっと、あとはね、予想をしていきたいと思います。で、狙えるんだったら4頭かなとは思いましたね。差しの4頭かなというふうに考えております。ちょっといろいろ言いましたけれども、スタート体系的にはスロー勢がちょっと遅めのスタートで行くんですけど、2が先行3よりもしてて、2と3がやり合って4の差し輪ができてっていう展開で考えます。で、4頭。1-4だとちょっと安いので、もう1-4は買わず4-1の方に行きたいと思います。1-4-4-1本線だけど、その4頭の方だけ行きましょうかというフォーカスでございます。ちょっと長くなりましたが、買い目としてはちょっと絞りました。今変わりましたけど、4-1-5-1-5-6。こちらで行きたいと思います。はい、ということで6レース始まります。まあ、メンドリさんね、正直イン逃げを買えばよかったなとも思ったんですけど、終わってからってか予想した後ね、イン逃げ率低いんだよね、メンドリさんの。やっぱり買わなくてよかったかなと今は思います。40% 台なんですよ、メンドリさん、イン逃げ率が。やっぱ上にはいけなさそうだね、OK。あー、やっぱこれ大隈さんのエンジン、あー、やっぱ大隈さん行くわ。あ、でも差しだね。あ、いや、まくった。わ、めんどくさ。外れたわ、これ。あー、いや、3か。3か。これ、高えな、3-1。やっぱ2良かったわ。ただ、何にも決まってないけどね。あのフォーカスからこれ作るのむずいな、3-1を。しかも、毒来てるし。うわ。行こう。あー、うん。まだ3-1。いやー失敗したなっていうか、これ1-3になるかもね。なるほどね。まあちょっとこれはミスですねっていうか、なんかスリットは合ってたんだよな。2が一定っていうのは
だ直まくりするとは思わなかったわ、あそこまで。しかも直まくりを言った上に失敗するっていうのが難しすぎる。ちょっと次行ってみましょう。いらっしゃいませ。はい、続いてですね、一本外しちゃいましたけど、2レース目徳山の6レース予想していきたいと思います。ちょっとここね、進入も変わっているので、まあ少し予想しがいがあるレースかなというところです。で、まあ大神選手がね、動きを見せてきていて、まああと金子選手ですよね。金子さん前付けするから4と6が前付けに来て、5と6が入れ替わってる。進入自体はで4対2ですね。結構深いね。しかもこれ、はい、今ちょっとスリット見てるんですけど、スタート切れたもん勝ちだな。これスタート切れたもん、これ5、6いいな。こっちも5、誰だっけ、吉田選手か。僕はね、パッと見だと分かりづらいかもしれないですけど、起こし位置とかから逆算すると後伸びする感じっすね、5はね。これちょっとね、深いんであんまりスリット当てにならない部分もあるんですけど、まあ、スタートしっかりいったもん勝ち。稼働家になる大神選手がスタートいけるかどうかで結構変わりそうですね、これ。5と6がちょっと上から狙ってきてる感じあるので、スタートから、まあ、内側は正直これ深見さんとかはこの進入ついていけないと思うんで、もう僕は中島康平選手の頭というか、まあ、まくり展開でいいかなとは思ってます。まくり雑誌にすらいかないんじゃないの、これは。もういうところを見つつ予想をしていきたいと思います。はい、ちょっと予想に入っていきます。1と2がスリットで遅れるはずです、あんだけ深いとね。今回もこれ深くなる気はする。大神さん結構厳しくいくと思うんで、まあスタート巧者中島康平選手、直近ね、三国でしたか、 G1 でも優勝してますし、直近好調というところで、これはまくり一戦というところでいいんじゃないかと思います。3、1はいらないと思います。これ僕まくりだと思ってるんで、1も一緒に潰れると思うんで、これ4の大神さんがね、あと壁になれるかどうか問題なんですよ。なれなかった場合はもう3回の4ごろ4ごろのラインになってくると思うんで、5か6がいくんじゃないかなっていうところ。3からの5、6、1、4、5、6でいきましょうか。はい、ということで徳山の6レース行ってみたいと思います。最後進入ピットバーナーでして、進入注目なんですよ、これ。5と6、まあないしは4がダッシュに行くことはないと思うんだけど、一応念のためその辺も考えておかなきゃいけません。まあ大丈夫ね。今パッと見た感じは大神さんが4スローに入ろうというところです。これ1と2起こせないでしょう、これだと。中島さんにやられちゃう。さあ5、6のダッシュ行ってみようか。ほら行ったでしょ、これ5頭あるんじゃないか、さらに言えば。はい、5抜けましたよ、これ。吉田選手。完全大神さんが叩かれるパターン。はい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 。で、大神さんのまくり差しが失敗しろ。来たろ。来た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 。やはり5だ。っていうか、まあ、稼働家。うん。稼働家ミスったよ、ちゃんと。これ4絡まなかったら熱いな。あ、でも、あ、どうだろう、1。これ残せよ。これマジ3-1だけは勘弁してくれよ。吉田選手大丈夫だろう。大きい、いいね。これ高かったと思うんだよね。だから全部満州近いのあったから、満州だったから。35より36の方が高かったけど。これ最後6になったらいいんじゃないの ?35、6とかになったら高いんじゃないんですか。これ1よりも6の方が出てるんじゃないの、田中さんの方が。ほら。ないか。いや、ほぼフォーカス完璧だったよ、今の。3、2ごろ、2ごろみたいな感じになるのかな、これ。6だと。ちょっと6の方が絶対高いよな。なんでこういう時に限って豆買いしてるんだろう。豆買いしてるから変えたまであるけど。ああ、まあ無理か。1だね。はいはいはい。まあいいでしょう。ちなみに、なぜ豆買いしてるかっていうと、まあ、これちゃんとフォーカスを説明するっていうのをね、基本にしてるんで、まあ、そんな、なんて言うでしょう、荒立てるような金額かけると、フォーカスとか言ってられなくなると思ったから、豆買いしてます。さあ、普通に当たりますよ。3、5、1、ありがとうございます。なんだよ、こういうのを配信でやれればいいんだけどね。
いらっしゃいませ。はい、続いて小島の2レースに行ってきましたね。小島の2レースを見ていきたいと思います。ここは、柏さんの陰線ですね。ここもちょっと陰疑いたいところではあるよねと。川島さんがこれ進入は抵抗してきているので、1,2,3,4 ダッシュ5,6なんかさっきのどこだっけ、あそこのレースと似たような進入ですね。まあまた山地さんがこう進入してきて A さんが抵抗するというような形だ。これもまた進入本番変わりそうだな。まあ、でも抵抗するってことはこのままの可能性も大いにあるかなという感じですけど、そうするとやっぱじゃあ山地さんが遅れて、サチさんの頭とかを狙いたくはなるよね。だけどサチさんが伸びるかどうか、ダッシュ分のみというところでしょうかね。このサチさんの川島さんは結構遅れちゃってるけど伸び返しはあると。あとは柏選手がちゃんと逃げれるかどうかですけど、スリット的には1良さそうだけどな。これ1と5がスリットはいい。あとは壁があれば5を受け止められればですけど、4の山地さんがこれは壁になってくれるんじゃないの。これねむずいわ、進入が非常に難しいのでちょっと広めに取るかもしれません。あのこういう進入が動くレースでどうやってやってるかっていうと、必ず変わらないコース、本番でも絶対にこの人は、他の進入が変わってもここの人は変わらない、この人は変わらないって絶対いると思うんですよ。だから1、2と5、6、この4艇は枠、そしてダッシュスローが絶対変わらないと思うんですよ。だからそこからちゃんと考えた方がいい、そういう風に考えます。で何かしらこの3と4とが入れ替わってスタートがばらけた時に5の、まくり展開っていうのが来ると、1が張って2の差しっていうのが決まるんじゃないかというのを穴としたいなと思います。でこれ頭はね4号艇はきついかな。ちょっと山下さんねあまりエンジン良さそうじゃなかったので、展示的にも取って4軸でいいんで、1、2頭の4軸まあっていう感じかな。でもこんなもんでいいんじゃないか。山下さんの頭は買わないっていうところがこのレースのポイントかなという感じですね。はい、じゃあちょっと本番見ていきたいと思います。はい、ということで小島の2レースが始まりましたので見ていきたいと思います。まず進入です。どうなるでしょうか。まあ展示と同じく3が抵抗してますね。1,2,3,4-5,6かな。このね、こういう不確定要素がちょっと多すぎるレースは正直剣でいいんですけど、あ、1,2,4だ。1,2,4か。1,2,4のこれ3引くのかな。でもスロー合流かな。あ、中段スローみたいなところに入ったな。あ、中途半端すぎてそこまで考えてなかった。1,2,4、中段スロー。まあ、でもほぼスローか。中段でもないや。1,2,4,3。ここ川島さんそんなことしたね。ダッシュからの起こしやってないからってことなんですよ。で後ろの5,6は変わらないです。可動域が川島さんになっちゃいました。これ5がいっちゃうんじゃないの。あ、意外といかない。でいった。あ、いってない。うーん、ほぼ揃いましたね。ほぼ揃ったら逃げやろ。やばい、時間まくり。あー大丈夫。うんうん、はい、ありがとうございます。普通に1,4です。142なら持ってる。これ当たったんじゃない。だから安いだろうけど、何の変哲もないレースになりましたけど、はい、はい、お、124だったらいいんじゃない。まだ124なら割りかしいいんじゃないですか。萩原選手割と戦う。あ、142だね、うん、まあいいです。でも当たりなんで、これはちょっと進入いろいろ考えた割には安いところで決まったな。まあみんなうまいね。しかし進入はやだね、こんだけ変わると。まあ、これで3がレースを壊すような進入をしなくてよかったよ。どかへこみして5に叩かれるとかさ、そういうのあるともうどうにもならないじゃん。だったら最初からやってくれよっていう話だしね。お客さん的には助かったというところでしょうか、レース展開的には。はい、ということで、復習しました。
はい、ということでね、いかがでしたでしょうか。結果としては4レースやりまして、まあ的中2本、しかも1本ね満周近いやつ取れたんで、まあ大幅プラスというか、まあ7000円ぐらいのプラスかな。で、今回しっかりと予想のフォーカスを今皆さんにお伝えするというのをコンセプトにね、このアルバイターやってみましたけれども、皆さんのご意見をちょっとコメント欄にね、はい、いただきたいなというふうには思いますけど、またね機会があればこのようなね動画を作りたいとも思いますし、まあ、バラエティ番組もやってますからね、どちらもご視聴いただければというふうに思います。真面目な動画になりましたが、最後までご視聴ありがとうございました。また次回お会いしたいと思います。さよなら。出勤していきます。